ーションズリーグはネーションズリーグでもう終わったことなんで、まあ、次はもうアジア選手権と QT で結果を残すためにチームとしてどうやってやっていくかっていうのが大事だと思うので、まあ、今までと同じように途中から入ることもあれば、まあ、スタートで行くこともあるかもしれないんで、まあ、その時その時で自分が 100% のプレーが発揮できるようにもうそれを考えてやっていきたいなと思います。